枕が無呼吸症候群の原因になってるっていうことですか？仰向けになって寝た時に下の根元が空気の通り道に落ち込んで塞いでしまうことによって無呼吸が起こるんですよね。いびきとか全くない方はね、好きな素材を選ばれるのがいいと思いますけど、そういうので悩まれてる方は素材にまでこだわった方がいいかなと思います。実は寝てる時の枕、これ1個変えるだけでも睡眠時無呼吸を和らげる可能性があるっていうのはすごく目から鱗の情報でしたね。